TikTok とか見てても流れてきたりしてて、そんなに届いてるんやっていうので踊れています。声もだし、もう曲全体が大人っぽくて、こんなこと考えられるの本当に天才。歌詞とか頭に残りやすくて、なんか歌いたくなるなって。13歳から楽曲作りを始めたという月さん、晩餐歌はある人の小言がきっかけでできたそうで、お父さんに言われたちょっとした小言からヒントを得て、なんとなく作り始めて、人生は3万日ぐらいしかないって言われて、自分はもう5000日過ごしてて、あと2万5000日しか生きられないって思ったことがすごい頭に残ってて、それをきっかけに作っていきました。何十回の夜を過ごしたって得られるような最後。晩餐歌のレコーディングはお父さんに出世払いをお願いして行ったとのこと。何十個数式を覚えたって得られるような苦しさを並べてみて。15歳らしく SNS では晩餐歌の替え歌を披露したり、卒業を歌った等身大の楽曲も発表している月さん。恋しているんだ桜君は私。独特の世界観の源は、日常生活の中で心が動いた瞬間からいろんなことに関連づけてイメージして作っていくっていう感じ。友達との会話とか、自分自身が普段感じてることとか、アニメ、漫画、映画、ドラマとかを見て感じたことを書いています。ずっと受験なんですごい我慢してたんですけど、呪術廻戦、進撃の巨人、約束のネバーランドはすごいハマって、キュンキュンする少女漫画とかもすごい大好きです。ダンスをやってみたくて、こう多分あんまり得意じゃないと思うんですけど、ニュージーンズっていうグループがすごく好きなんですけど、 K-POP とか見てて可愛いので憧れます。何万回